せいすません、俺なる。はい、ということで今回こちらを見ていきたいと思います。こちら千葉大学で出題されたものですが、x3 乗足す y3 乗イコール p 次乗。これを満たす自然数 xy と素数 p っていうのを求めてください。こちらを考えていきたいと思います。整数問題を解いていく上でのエッセンスとしてはこの3つでした。積の形を作成して約数倍数に注目していく。あまりに注目していく。範囲に注目していく。なのでこの3つを駆使していって今回この問題を考えていこうと思うんですが、今回特別な設定としては p っていうのは素数ですよというふうに言われております。素数の定義っていうのは1と自分自身の他に正の約数を持たないよということなので、丸1番約数に注目した処理っていうのをしていくんじゃないか。もしくは割り算を考えてあげたときに、1と自分自身では割り切れるんだけど、他の数は割り切れない。要するに余りが生じちゃうよということで、余りに注目した処理をしていくか。いずれにしろこの素数の処理っていうのは、この丸1か丸2のどっちかをやっていくんじゃないのかなというところなんですが、今回形として x3 乗足す y3 乗というような形があって、この3乗足す3乗って因数分解できるので、積の形が作成できるよと。だからとりあえずやれることはやっていこうということで、この丸1番、積の形を作成して、今回素数 p に関する約数の処理っていうのをとりあえずやっていこうと。じゃあ左辺 x 足す y、x 次乗マイナス xy 足す y 次乗と。で、こいつが p 次乗ですよということなんですが、かけて p 次乗ということなので、この各々っていうのは p 次乗の約数。ただ p っていうのは素数なので、もうこれ素因数分解されていて、かけたら p が2つしか出てこないよと。素数 p が2つ出てくるようなペアとして、じゃあこっち p2 個でこっち1個と。あとは1個ずつ持っているか、1、2個持っているかということで、この3パターンと。一応あとは約数というふうに言ったときには基本的な負の数も考えるので、マイナス p 乗マイナス1、マイナス p かけマイナス p、マイナス1かけマイナス p 乗と。細かくやるとこの6パターンだよということがわかります。でも今回 x は自然数というふうに言われているので、例えば x 足す y っていうのが負の数になるっていうことはありえないよと。今回これは範囲に注目した処理ですが、今回 x1 以上、y1 以上というふうに言われているので、x 足す y っていうのは2以上の範囲を満たしている。これを満たしているものだけ調べていけば OK。すなわち、この積の形で言ったときに左側の数字が2以上だよと。すなわち、1っていうのも排除でき、p って素数って2以上なので、ここから上っていうのは絞ることはできないんですが、とりあえず6パターンのうちの下側の4パターンっていうのは排除することができました。あとは候補としてこの上の2つがあるので、この2つを順番に調べていきましょう。じゃあまず上側の方。足したら p 次乗を、かけたときに1だよというような、こういった状況を考えたいと思います。今回登場している文字は xyp3 文字なんですが、この状況、下側の式っていうのはもう p が登場していないので、こっちの方が扱いやすいよと。x 乗 -xy 足す y 乗イコール1。さらに、この左辺の部分って、次乗の項が2つ。一応引き算の項ってあるんですが、基本的には、ある程度大きな数になりそう。特にこの左辺っていうのは1より超える場合っていうのは普通だなということで、これがぴったり1になるっていうのはかなり珍しい状況。範囲というところに注目してあげたときに、1となるのはかなり限定的な状況なんだろうなというような感じでわかります。すなわち、じゃあこの左辺、x 乗 -xy 足す y 次乗をこの範囲に注目してあげて、特に一番小さくなる瞬間っていうところに注目していけば、1となる瞬間、基本的には1を超えるんじゃないかなというようなところから、じゃあ一番小さくなる瞬間っていうところに注目してあげると、これの処理の仕方っていうのはいろいろあるとは思うんですが、本当に最小値、一番小さくなる瞬間っていうのを調べていくよということで、じゃあ x を動かしていくよと。じゃあ x に関して2次関数なので平方完成していけば、x-2 分の y の次乗足す4分の 3y 次乗と。こういうふうな感じで処理していけばいいんじゃないかと。今 x 自然数の範囲で考えてるんですが、とりあえず実数の範囲で考えてあげても、x が2分の y の瞬間に最小値4分の 3y 次乗っていうのを取るよと。y 固定して x だけ動かしたとき。で、x だけ動かしたときにこれが最小値なんですが、y っていうのが、これ2以上だよと。今自然数の範囲で動かすときに、もし仮にこれ2以上というふうにすると、4分の 3×2 の次乗と。すなわち、この左辺っていうのは3以上というふうな形になるから、基本的にはもう1になることっていうのはないよと。もし仮に y が2以上だとすると、この左辺一番小さくなっても3ということなので、2以上のやつは全部不適と。じゃあ可能性としては自然数なので1しかないよということで、範囲に注目すると y イコール1だけだよということが分かりました。じゃあ x 次乗マイナス y イコール1というふうにしてあげると、マイナス x 足す1イコール0、1。ということは、x 乗マイナス x イコール0。x マイナス1イコール0。自然数は1以上なので、x イコール1。で、これで x イコール1、y イコール1しかないよと。すなわち、この下側の条件、x、y ってある程度大きくなっちゃダメだよと。具体的に計算してみると、11しかありえないよと。実際1-1足す1でちゃんと1になっているので、これしかありえないよということが分かりました。
じゃあ、あとこれはちゃんと上の式に適しているのかということなんですが、x と y1 たす1イコール p 次乗というふうにすると、p イコールプラマイルート2というふうになります。ただこれ素数 p というふうな条件に反するので、結果的にこの上側の状況としては解は出てこなかったよということで、これで処理することができました。ちなみにこの下側の処理、例えば他の方法で言うと、こっちでやった方法っていうのは普通にもう最小値を調べていこう。実数の範囲の最小値を調べていこうということで平方完成で調べました。他には、これは割とこの形に注目できるかどうかという処理ではあるんですが、これなんですが、ちょっと工夫してあげて、x-y 次乗足す xy イコール1というふうにしてあげれば、もうちょっと楽に処理することもできて、x-y の次乗って0以上。自然数なので xy っていうのは1以上ということだから、ぴったり1というふうになるのは、x-y はこっちが0で、こっちが1だよということしかありえないよと。なので、x と y っていうのは等しく、なおかつかけて1なので1しかないよと。これはこの形に応じて、ちょっと注目してあげればこうできそうだなというところなので、形依存ではあるんですが、こういうふうに処理していくこともできます。普通にこの最小値を調べようというふうにやっていくような発想で言えば、普通に平方完成していって、それだったら多少他の形でも通用するので、一応そっちを先に紹介しましたが、今回はこちらでもありですが、いずれにしろ不適だよということがわかります。じゃあ今度、下側の状況いきましょう。x たす y っていうのが p。x 次乗マイナス xy たす y 次乗イコール p。こちら側の状況っていうのを考えていきたいと思います。今回はどちらにも xy、p っていう文字が含まれているので、両方ともセットで考えていきましょう。じゃあ今回形としては上と下っていうのがあるんですが、x と y を入れ替えても変わらないような対称式の形になっています。じゃあこの形に注目した処理をしていくと、対称式っていうのは基本対称式で表されるよということなので、基本対称式で表していくと、下側の方が x たす y の次乗マイナス 3xy イコール p と。ということは x たす y っていうのが p。下側に代入下げて p 次乗マイナス 3xy っていうのがp ですよと。すなわち下側の式っていうのを1個下げると 3xy っていうのが p 次乗マイナス p か。なので基本対称式の値を求めていくと x たす y っていうのが p。xy っていうのが3分の p 次乗マイナス p ということで、これで x たす y、xy っていうのが得られます。はい。で、これで基本対称式を表すことができたんですが、今求めたいのは xy、p の値を求めたいよと。で、これ xy を求めていくとき、x たす y と xy の値から求めていくときには、これは定番の処理であるんですけど、t 次乗マイナス、2次方程式 xy というものは、t 次乗マイナス x たす yt たす xy イコール0。これを解けば出てくるよと。t 次乗マイナス pt たす xy3 分の p 次乗マイナス p イコール0。こいつの解ですよと。だからあとはこれを解いてあげれば出てきた自然数 xy っていうのは今回の答えだよということなんですけど、今回この形を見たときに、これはちょっと感覚的な部分っていうのの要請が必要になってくるんですが、これっていうのがぴったり t 次乗マイナス pt 足す、もしこれ4分の p 次乗みたいな状況になっていると、これがちょうど t マイナス2分の p の次乗というふうな瞬間で、これが限界なんですが、p っていうのがめちゃくちゃ大きくなると、p っていうのがめちゃくちゃ大きくなると、これ3分の p 次乗というふうになっているので、p がめちゃくちゃ大きいとこのマイナス p の項っていうのは無視できるぐらい、この p 次乗の影響が強くなってくるんですが、これ4分の p 次乗より大きくなるなというようなところに注目することができます。これは多少なりは必要なんですが、要するに範囲に注目しましょうということで、これ p 大きくなったら不適になりそうだなと。理由としては、4分の p 次乗っていうのが重解を持つのは限界の瞬間なんだけれども、p めちゃくちゃ大きくすると、3分の p 次乗ってそれよりも大きくなっちゃうんだろうなというようなところで、じゃあ p が大きくなると不適だよと。もうちょっと言うと、グラフを考えてあげると、t 軸に対してそもそも実数解を持たないよというような状況になっちゃうよということが、この形からわかるので、式としての処理で言うと、判別式が0以上だよと。要するに xy 自然数なんだけれども、とりあえず実数であるから、じゃあ判別式取ってあげて、p 次乗マイナス 4×3 分の p 次乗マイナス p ってのは0以上だよと。こいつを取ってあげると p ってのは大きすぎないよというような条件っていうのは出てくるんじゃないかということで、これで計算していくことができます。確かに自然数だよというふうに言われたら実数なので判別式0以上なんですが、なんでこれ判別式調べようというふうに思うのかっていうと、今の感覚っていうのは大事なのかなと個人的には思うんですが、自分だったらそこに注目するんですが、
これ4分の p 次乗に比べてあげて3分の p 次乗って p が大きくなってどんどん大きくなってしまうので、実数だよという条件で p の範囲が絞れそうだなというところで、これに注目してあげます。で、実際こうすると、両辺3倍してあげれば、3p 次乗マイナス4倍の p 次乗マイナス p っていうのが0以上。3p 次乗マイナス 4p 次乗なので、マイナスの p 次乗足す 4p っていうのが0以上。p マイナス4。まあこれ移行してあげて、p 次乗マイナス 4p っていうのは0以下。因数分解すると、p っていうのは0以上4以下ということなので、pp マイナス4が0以下。すなわち p っていうのは0以上4以下ですよと。まあさらに今回 p っていうのは素数だよというふうに言っているので、この範囲にあるような素数っていうのは限られていて、あとは p イコール23ということで、これで絞ることができました。すなわち今回っていうのは、実数条件だよと。x、y 実数だよ。判別値0以上だよというふうにすると、p は大きすぎない。具体的に言うと23だよということで絞ることができたので、あとはこれをチェックしていけば OK です。まあ、これをチェックしていってもいいんですが、まあ、さらに今回、かけたら3分の p 乗マイナス p というところがあるので、これがぴったり割り切れるよというような状況。そういう状況にも注目することができます。3分の p マイナス1。なので、じゃあ p と p マイナス1かけて、それが3の倍数というふうになっているよと。まあ、要するに3で割り切れるよ。3で割った余りが0になるよというような、こういった余りのところ。まあ、これは丸1番積の形を作成してというふうに捉えることもできるんですが、p っていうのが3の倍数になっているか、もしくは p マイナス1っていうのが3の倍数になっているか。のどっちかじゃないと、自然数かけ自然数かけてこれで分数が残ってしまうので、このどっちかですよと。p が3の倍数もしくは、まあ、要するにこれっていうのは p を3で割った余りが1のどっちか。さらにこういうふうな余りに関する、余りに関して注目することができるので、このことから2っていうのは3の倍数でもないし、3で割った余りが1でもないので、p イコール3ですよという感じで処理することができました。ちょっと消してしまいましたが、この時、x 足す y っていうのは p3 でした。で、xy っていうのは、これで3だと xy っていうのは2。じゃあ改めて、こいつを解いてあげればよく、この時、t 次乗マイナス p っていうのが今回3なので 3t。で、xy っていうのは2。プラスの2イコール0と。じゃあ、t マイナス1、t マイナスの2イコール0。よって t イコール1、2というふうになっているので、答えとしては p イコール3、xy は別にこれ大小関係とか指定はないので、1、2と2、1。この出てきた2つ、順序入れ替えを考えてあげて、1、2と2、1ですよということで、これで求めていくことができました。はい、ということで今回こういった問題ではあるんですが、ぜひこの丸1から丸3っていうのを駆使していこうねと。まあ順番に結構丁寧な処理が必要だったり、プラスアルファ対称式の処理が必要だったり、こういう整数問題、他の分野の処理っていうのは必要になったりすることも多いんですが、そういったものはいろいろ混じったような問題っていうのを考えていきました。はい、ということで今回はここら辺で。また見てください。バイバイ。